済んだもんなのだ。2025年4月16日水曜日、晴れ。京都大学医学部附属病院は iPS 細胞を用いた1型糖尿病の治療に関する治験を開始した。第1例目の移植は2025年2月に実施され、術後の経過は良好で、患者はすでに退院しており、安全性に大きな問題は確認されていない。この技術が確立されれば、1型糖尿病患者が毎日インスリンを注射する負担を軽減できる可能性がある。 iPS 細胞すごいのだ。研究チームの皆様、ありがとうございます。もう寝るのだ。